文明の積んだ国である中国にあったことです。今から1000年以上も前に都へ一人の若者がやってまいりました。ところが身寄り頼りのない都へいきなり出てきたので、どうしてよいか分からず一人でうろうろするばかり。忙しい町の人々は誰もその若者に構ってはくれません。若者は仕方がなく、日暮れになると汚い宿屋で故郷から持ってきた琴を弾いて寂しい気持ちを紛らわしていました。ところがその時、宿の表を通りかかった一人の若い金持ちの男がその音色を聞いて足を整えました。おや、あれは琴の音だな。はあ、なんという清らかな心に染み込むような音色なのだろう。一体誰が弾いているのかな。若い金持ちの男龍さんはすぐ宿の中に入っていって琴を弾いている若者蔡さんに会いました。この時から二人は仲の良い友達になったのです。貧しい蔡は言いました。私のような貧乏人があなたのようなお金持ちに付き合っていただくなんて。すると龍は言いました。何を言うんです、蔡さん。あなたの素晴らしい音楽の才能は私の持っているお金の全部を投げ出しても買えないじゃありませんか。私はあなたが羨ましいくらいだ。ありがとう、龍さん。こうして二人はお互いに認め合って無二の仲良しになりました。そして龍は蔡のために手鶴を求めて琴で生活ができるように取り計らってやりました。心の清らかな蔡は龍が金持ちだからといってその厄介になる気が済まなかったから自分で働いて暮らしたかったのです。蔡はますます一生懸命に琴の工夫を暮らしました。そしてその音色を聞く人々は巧みな演奏に感じました。しかし何といっても蔡の芸術を深く理解していたのは龍だったのです。ある日蔡のことをじっと聞いていた龍は心配そうな顔をして言いました。蔡さん、君は何か心配事があるんじゃないのかい。どうも今日の音色はいつになく心が乱れた風に聞こえて仕方がないのだが。そうですか。お分かりですか。実は私の故郷から兄が死んだという便りが届いたのです。それはお気の毒だな。兄の思い出がこみ上げてきて悲しくて仕方がないので、二人が昔よく歌った歌を弾いていたのです。そうですか。それで分かりました。龍さん、あなたは私のことを聞いただけで私の気持ちが分かってくれます。血を分けた兄弟よりも私を理解してくれるのはあなたです。二人はこうして仲の良い付き合いを続けました。時には龍が詩を作ると蔡がその詩に節をつけて二人で歌いました。
して年月が経つうちに龍はふとした病気が元になって死んでしまいました。自分の音楽を自分よりも知っていてくれたこの親しい友を失った際は事を取り上げるとその糸をぷっつりと切ってしまったのです。そうしてもう二度とそれを聞こうとはしなかったのです。その頃には琴の名人として都では才は有名になっていましたが、龍の死んだ時以来人々は才の美しいことを聞くことができなくなりました。でもこの二人の美しい友情は長く人々の心の中に伝えられていったのであります。